完成しました。バスクチーズケーキです。いただきます。とろっと滑らか食感で、濃厚なチーズの香りと優しい甘さで、とても美味しいです。今回の作るポイントは、クリームチーズは常温に戻しておくと柔らかくて馴染みやすいです。卵白が残ると焼きムラができるので、しっかりと混ぜ合わせてください。牛乳を使いましたが、生クリームを使うとより濃厚に仕上がります。型に流し入れてトースターで焼きます。表面に焼き目がついたらアルミホイルをかぶせてください。あとは粗熱を取って冷蔵庫で冷やしたら完成です。今回はバニラアイスでも作りました。砂糖や牛乳を用意しなくても作れるので、低価格短時間で仕上がります。優しいバニラの香りで甘さ控えめです。お好みの作り方を選んでください。生クリーム、バターを使わずに、ただ混ぜて焼くだけで作ることができますので、ぜひおやつに作ってみてください。今回もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。